こんにちは、ハイジーです。というわけで今日は僕と先輩の佐久間一行さんが昔から大好きなビフテキ屋東さんというお店がありまして、そちらのお店が最近リニューアルしたらしいんですけれども、僕まだ行けてないんですよ。で、佐久間さんだけはもう行っておりまして、すごく良かったよっていう情報も聞いておりますので、僕も行ってみたいと思います。 4,5 年前にも1回一緒に行って動画にしてるんですけれども、はい、こちら新宿3丁目末広亭さんのすぐ近くなんですけども、待って、銀だこハイボール酒場に変わってて、東さんがもうここになっちゃってる。で、上にあります地獄豆腐、あれ気になりますね。ではちょっと行ってみましょう。あ、4月より地下1階にて営業になったんですね。去年の4月からだ。こちら創業以来守り続けた味、豚の十字焼きとかがあります。ヒレステーキもあります。昭和21年創業ですよ。ビフテキ屋東さん、鶏と卵のケチャップオムライスもあります。ハンバーグ 180g、 ボリューミーな 300g もあります。パスタもあります。これだ。今はランチタイムでケチャップオムライス、バズスパある、昔ながらのナポリタンある、ビフテキ、もち豚の十字焼きもあります。そんでワクワクが壁にくっついております。さあ下っていきましょう。よいしょ。さあ入ってまいりまして、店内の雰囲気すごく素敵な居心地のいい空間でございまして、隣に末広亭さんがありますから、落語家さんもよく来られるそうなんですけれども、メニューの方はね、値段とかその都度違っちゃいますから、今これ確定というわけではないと思うんですけれども、ぶわっとこういうのがぶわっとあったりしまして、人気はやっぱこれとかこれとかすごく人気で、ただこれもうすごいんですって。大人のお子様ランチっていうメニューが翔太師匠が、大好きで食べられるメニューとのことで、ちょっとこれ僕も食べてみたい。確かにこの中で圧倒的にグッときちゃったんですよね。だから大人のお子様ランチ注文してみましょう。すいません、大人のお子様ランチでお願いします。価格が全て税込み価格っていうのもすごく嬉しい、分かりやすい。でランチタイムはもう忙しいので90分制になりますということです。今日は今すごく冷たい雨が降っておりまして、この後雪も降るという方がありまして、そんな中僕新宿で打ち合わせだから新宿に来たんですけれども、東さんに入れてラッキー。こういう日の2時頃、もう昼過ぎ2時頃はさすがに入れましたね。みんなやっぱ待機してんでしょうね、室内で。普段はかなり混み合ってるイメージですから。早速セットのスープとサラダが来まして、こちらがフライオニオンですね。でサラダはこの感じでございます。もう美味しそうでしょ。いただきます。ではまずはスープから。あったまる。ああ美味しい、ああ美味しい、めちゃくちゃいい。ではサラダもみずみずしい。ありがとうございます。うわ美味しそういただきます。出ました、ボリューミー。待って、これカレーの、だからこの形、ラグビーボール型のカレーのライスの感じなんですけども、上にルーがこれでもかってくらい惜しみなく注がれておりまして、はい来ました、ナポリタン、ベーコンゴロゴロナポリタン、マッシュルームもゴロゴロっていうか、ベーコンの量めちゃあるし、この山なりの感じまた嬉しくって、カニクリームコロッケにもタルタルがたっぷりタルタルでございます。3点セット。翔太師匠、これですね。やっぱり美味しそうだな。いや、佐久間さんも一人で来て多分言いましたよね、ボリューム。ではツインマウンテンの一角を崩していきましょうか。まずやっぱこっちから。うわー、なんてやっぱ山なりってテンション上がるんだよね。なんでしょうこれ。細かく刻まれた人参とかがちらついております。うわー美味しそう。最高です。最高すぎます。めちゃめちゃコク深い甘口で、お野菜たちがもうトロトロに煮込まれております。めっちゃ美味しいこれ。最高の甘口だね。ベストオブベストの感じの甘口でございまして、ご飯の食感も最高で、こちらの山もおいしょ。うわー、はい。
味しい甘いナポリタンで、やっぱりそこら辺のナポリタンと比べてすんごい具材のゴロゴロ感が口の中で嬉しい。いや、いいですね。細い入り口から入っていくワクワク感があって、その細い入り口の奥にこのボリュームランチ、いや、この対比、喋ってみたらすごく中身がある人だったみたいな感じの嬉しさですよね。もっと仲良くなりたいみたいな。あとこれね、どちらもすごく美味しいから、片方食べてると片方で戻れなくなっちゃうんですよ。そこがね、交互にいくのが難しいって思っちゃうぐらい美味しい、それぞれが両巨頭、まさに。そんなわけで急に本社からの配信でございまして、最初のうちはですね、この後今日雪が降りますし人も少ないみたいなこと言ってたんですけれども、後からどんどん人が入ってきまして、結局満席くらいになっちゃいまして、喋りながら撮影っていうのがもうできない感じだったので、その場では食べることに集中しまして、今この熱が冷めないうちに感想を喋っておきたいなと思うんですけれども、あの後ですね、いよいよお待ちかねのクリームコロッケに手を伸ばしましたよね。でとにかくタルタルのどっさりで、1個がね一口では大きいかなってサイズでございまして、でも一口でいけるのかなっていうギリギリのサイズ感、どうしようどっちだろうって思いながら一応フォークでつついて一口でいく感じを見せといて、半分にカットしたものを口に放り込むという技を使いました。やっぱ2回楽しめるからその方が。でこのクリームコロッケに関してはね、思ってた以上にクリーミー、もうクリーミー感がふわっと広がっていく感じでございまして、あれとこれ単体で食べていいのと、ご飯も欲しいよって思っちゃうんですけれども、ご飯に関しましてははっきり言ってカレーが独占してますから、独占するタイプのカレー、これもしも女子だったら後日の女子会の議題になるくらいの独占する彼でございまして、ただその彼も一緒にいる時めちゃくちゃ優しいから、これもうしょうがないから惚れちゃってるからいいかっていう感じになるんですけども、このクリームコロッケの裏側にちょっとカレーがちょっかい出してんのよ。だからライスを独占する割にはコロッケの方にもちょっかい出すっていうカレー、こういうカレーにはまっちゃったら大変っていうカレーでございます。ちょっとややこしくなってきましたけれども、とにかくもう全部が美味しい。で最後の方はなんとかナポリタンとカレーを交互に食べるくらいの平静を保つことができたんですけれども、やっぱりですね、個人的に一番ヒットだったのはカレーでございまして、最後にカレーを取っておきましたよね。だから高速するタイプのカレーを低速で食べた。